MBS の清水と申します。先ほど の、 午後2時の報道提供でもあったんですけれども、国から の、 マイナンバーの総点検の結果を踏まえて、大阪府の方への調査を総点検した結果、障害者手帳情報と個人情報の紐付け誤りが8件判明したということで、先ほど発表がありました。まずこの区内で8件というか、この数字に関しての、知事の評価と、こうした、その紐付けという紐付けの誤りというのが、この間全国で相次いでいる中、やはり大阪でも見つかったということについての受け止め、こちらをお聞かせいただきます。はい、全部のデータ、障害者手帳の データとして7万件、大阪府ではあります。大阪府の担当の部分、それ以外に政令市と中核市、県現状してますけれども、大阪府が管理しているところについては7万件を対象にした中で、8件の誤紐付けがありました。この8件について分析しましたけれども、なんかこの情報が漏洩されているとか、誰かに閲覧されていることはありませんでした。ただこの8件の誤紐付けというのは、結局大阪府の情報とこの国の情報との、いわゆるシステムがつながっているんですけれども、その時のやはりその捜査に起因しているというものでもあります。ですので、これについては再発防止策のシステム改修というのは当然やります。全部で7万件あるという数字の中ですので、これ多いか少ないかというのは評価が分かれるところだと思いますが、またゼロにはなかなかならないんじゃないかなと僕は思っています。話を聞いているとどっかで人の作業が入りますので、ですので、その中でも今回点検を行って8件が判明しました。で、僕はこれが最後ではないと思っています。マイナンバーの紐付けの確認作業というのは、点検A と B というのがあって、例えば障害者手帳と、で点検 B のところを大阪府がやると、そしてそれは国からも、大阪府は点検 B は やるべしと、できちっとした体制が取れてないところについては点検 A も B もやるべきとか、ちょっとランク分けされているのはもうご承知だと思うんですけど、大阪府の今までの確認仕方だと、点検 B だけでいいですよということで、点検 B を調査して8件というのがありました。じゃあ点検 A は国からやる必要はないというふうに言われてますが、ただ僕はこれやる必要があると思っています。ですので、この点検 A についても点検します。これはかなり膨大な作業になると思います。市町村から都道府県へのこのデータ の部分の確認になりますから、おそらく時間としたら1年はかかると思います。そのぐらいかけてやっぱりやっていかないといけないぐらいの量になってくると思います。ですので、多分これが終わりではない。ただこれ大阪府だけじゃなくて、他の都道府県を感じているところだと思うんです。なので、ごひもつけというのはあってはならないし、できるだけ少なくしていくのは当然だけれども、まずその再発防止策をしっかり整える。そして A 点検もこれから時間かかりますけどやります。そしてもしごひもつけがあれば、新たに行動もいたします。そして A のところ、点検のところでも紐付け誤りがないようにしていくということが重要です。ただこれを本当にね、これから国の方向性として考えてもらえるのが、完全ゼロっていうのを目指すのであれば、目指すのかどうかで、目指すのであれば、やっぱりそのシステムとして、人の手作業がかかるところには必ずやっぱりどっかでミスが生じますから、そこのスキームっていうのはよく考えた方がいいと思います。今回8件発生、ごひも付けがありましたけれども、なんか具体的にじゃあその8件のごひも付けの対象になった方に不利益が生じたかというと、不利益は生じていません。実際に手帳等を使ってサービスを受けられることになりますので、だけどもこれからマイナンバーで、これは大阪だけに限らず全国だと1000件以上あったところもある、1000件以上ごひも付けがあったというところもあると聞いてますし、国が全国の数字を発表されるとは、今日発表されるのかな、今日発表されると聞いてますけれども、まずはここで訂正する必要がある。そして再発防止策を取る必要がある。ただこれが本当にゼロを目指すのか、あるいはこれが発生しうる、ゼロを目指して対策を取るんだけども、発生しうることを条件に、発生した場合の対策をきちんと取っていくとするのか、僕はもうヒューマン、人間のこの手続きが入る以上、エラーが発生しにくいやり方をみんなで共有するというのは非常に大切だけれども、じゃあ国民の皆さんにこれから、じゃあそれを全部紐付けが終わったら今後一切発生しませんって言い切れるかというと、そうではないと思うので、なのでそこについては
まあ、正直にやっていく必要があると思います。大阪府においてはこのなすべきする必要がある点検については、7万件中8件でした。市町村から そういったお気持ちがあるとはまだ聞いていません。そして点検についてちょっと時間はかかりますけれども、しっかりと点検をしたいと思っていますし、それも着手をいたします。もしその点検のところでご疑問付けがあれば、また皆さんを通じて府民の皆さんに考慮していきたいと思いますし、再発防止策を取っていきます。